命中弾だ。直線コースに入っていきます。6番の手島先頭、手島先頭だ。真ん中5番の有坂直樹だ。作戦も簡単だった。アンプリはお祭りなんで楽しみましょうみたいな感じです。いつも競輪ジャーニーをご覧いただきありがとうございます。今回は秋田の有坂直樹選手、千葉県の殿下太郎選手にお話をお伺いすることができました。それではどうぞご覧ください。巨人部隊に行くってね、そ本で読んだよね、うん、だって何言われるの。だってあの記念写真になってなかったらうちらなんて。いやもうそのだから高校生の時にそういうこと考えてアマチュアの時はもう絶対受かるって、何が何でも受かるって気持ちでやったけど、もしやってなかったらなんかね、何やってる。競輪学校があのこう何回も受けて受かったりとか、競輪選手になった人って、まあ、他の仕事つけば、もう競輪選手になるのが一番大変だというよね、みんなね。そう、だから苦しい、ほら、1000メートルさせられたとか、あ、まあ、そうそうそう、まずありえないじゃん。それ考えれば、もう競輪の苦しみあんだったら、何でもできるっていう、ね。あ、そうなんですね。うん、だからまあ、エリートだよね。そういう苦しみになるとか、ね。どのっすか有坂さん、高校の時の自転車競技もあの全国タイトル総なめの、うん、一応そうそうそう、そっちあんたの方がエリートじゃないですか。そうです。高校の時はだってエリートや、ね、同じ学年強いっていうと小島慶治しかいなかった。ああ、一個上で亀山雄一郎さんで、一個下で五冠新一、同じ年であのライバルって言ったらやっぱり小島。でも小島は 1000m だったから一緒に走ることはなかった。スピード、うん、小玉博士は一緒に走った決勝で、うん、あ、年一緒なんですか。年一緒。あ、そうなんですね。全国都道府県大会で優勝、あの決勝だった。その時は俺だって負けたことないもん。そうなんですね。そうなんですね。それじゃね、あのあれですよ、あの柏井さんの話じゃないですけど、高校の時はもう絶対勝てない相手とか絶対負けない相手っていう。そうそうそうだ、なるほど。柏井さんが、うん、レスリングでしょ。そう、レスリングやったでしょ、うん、それで中高大で大でやっと追いつけるぐらいに、うん、小学校から差が出ちゃうって、個人のその、うん、レスリングでほらやったりするのだけど、競輪の場合は例えばそいつと当たっても誰かの後ろついていけば下手すりゃ2着で、うん、その中で2番目に強いっていうことになるから、競輪が面白いし最高だって言ったけど、でも有坂さんはその上のね。柏井さんだってあの留学してたからね、レスリング留学。そうなんですね。英語ベラベラだからね、あの人。そうなんですね、うん、俺あの茨城に住んでた時、はい、午前中みんなで茨城の選手、僕戸部グループに入ってたから、うん、で戸部さんのグループに柏井さんも来て、で東京で、東京で競輪学校時代も坊主の時代だったんですか。うん、今違うの。今ちょっと違いますね。違いますね。今違うんだ。なんかサイドとか短くしたりとかしてる。そうですね。結構長い人もいいの。短髪なんですね。短髪スポーツ狩りとか。なあ。最近デビューして桑名君とかも、これはこれぐらい長さ。うーん。競輪で。競輪学校の卒業レース。でもセンターからダメージ。坊主じゃないといけないっていうのは多分ないです。へえ。全然ないですね。時代ですね。だってうちら坊主だから卒業して新人リングって言ったらみんなパンチパーマかけなかった。そうかけてね。終わったとね。なんなのパンチパーマ。俺もかけたけど。かけたんですか。かけたよ。有坂さんもパンチパーマ。パンチパーマかけてダブルのスーツ着てたら。本当ですか。あの新人リングで。うん。パンチパーマだ。すぐパンチかけてたな。あれなんなのパンチパーマって。自分パンチかけたこと一回もない。でも金髪は俺ね、競輪選手の中でおそらく金髪一番早いかもしれない。一番早い、ね、今までいなかったもん金髪なんて。その時、うん、でも俺金髪したんだよ思い切って、はい、すぐ、うん、ちょっと経ってから、それでで西武園記念で優勝してヘルメット投げたら金髪で、うん、もうすぐ電話殺到なんだよ選手会から、ふざけてるって、何なんだあの頭みたいな。ちょっと5番車だったんだけど、うん、何なんだあの頭って支部長からかかってきたりとかして、うん、それで問題になったんだよ。まあ茶髪はいたんだけど、ま、金髪はいなかったんだよ。うん、そうなんだ。それでもう大問題になって。大問題だよ。家に電話かかってきて。家に仕事があるでしょ。うん、もうだからこうあの上の方から選手会の上の方から支部長に来て、支部長から俺のところに来た。選手らしくないって感じでもう言われて、大変なんだみたいな。選手らしいっていう髪ってどんな髪なんですかね。いや選手らしい髪だよって言って、まあ、金髪はまずいだろうって
せめて茶髪でしょって言ったから、じゃあ、あの、パンチパーマは選手らしいのかって言って、そう、どう見ようもやっだろうって言ったら、言ったら、もうなんか、もしもしって言って、だから自分、でも自分もほら、パンチパーマかけてたじゃん。パーマってかこう、ね、昔パンチに火ばっかりしちゃったじゃん、ね、昔競輪学校の月間競輪見ると、本当に1988年とか1990何年ぐらいまであるじゃないですか、ちょっと2、3年までパンチしていましたよね、それでこれやっぱりこれ輪行ケースを持って移動するから選手ってバレるわけだから、選手らしいやつをやってくれって言ったんだけど、あの当時はもうあの送りだったから分かんない、うん、旬スーツ着てくれっていうのは、まあ、今でも言ってますよね、うん、生命の時それ500じゃなくて、うん、もう400 400だよ、もう400になってた、400になったらいつですかね、でもあのモヒカンはその前にいたね、モヒカンもなんか問題になったんだよ、誰ですかモヒカン、モヒカンいたんだよその金髪の前にモヒカンいたんだ、なんでモヒカンも大問題になったの、もうモヒカンだからね、マットマックスみたいなやつ、まあ、こうパンクみたいにこう尖ってないけど、固めたそうそうそう、だからちょっとあのソフトモブモヒカンのもっとこのこっちを切っちゃうみたいな、こっちをじゃガッツリそうそうガッツリいった、うん、下手すら青いぐらいの感じ、そうそう、もう大変な、もう誰だろうモヒカンね、いたんだって、でも有坂さんが金髪の西武園はもしかしたらあれかもしれない、俺もなんかもうデビューしてましたね多分ね、してるしてる、うん、でピアスとかはね、俺が、あ、もう俺も開いてんだけど、ピアスは俺が開ける前に小金井さんが開いてた、あ、小金さんが、小金さんがピアス、おそらく選手で初めてぐらい、初めてぐらいじゃない、そっかそっか、そんな金髪が問題になるって時代だね、いやもう、そう、全く分かんないですよね、でしょもうなんでなんでみたいな、ピアスですらほら、うん、男のくせにの時代だからね、ああ、そうなんだ、うん、YouTube をご覧の皆様、いつもご視聴ありがとうございます、チャンネル登録といいねボタンの方を押していただけると非常に嬉しいです、それでは皆さんまたお会いしましょう、ありがとうございました。